25歳以下の皆さん、9月はアナもとっても安い。25歳以下のみが利用できるアナのスマートユース25。これを利用すると、なんと東京羽田空港から大阪伊丹空港や大阪伊丹空港から福岡空港まで6930円で移動可能。東京羽田空港から北海道新千歳空港や福岡空港まではなんと8910円。東京羽田空港から沖縄那覇空港、石垣空港、宮古空港までは9900円。お得に飛行機を利用していっぱい旅に出ましょう。